来るか。ならばドリルスマッシャー。ねえ、イプシロン戦の時、僕変じゃなかった？変？そんなことないよ。さすが、伝説のストライカーだよ。そうだったね。君たちが北海道に来たのは、ストライカーを探しにだった。ああ。そしてお前は、その力を完璧に証明してみせたじゃないか。木山博人。万有寺の時に出会った不思議な奴、ヒロト。こいつとは友達になれると思ったのに。いや、遠藤くん。まさか、ヒロト？エイリア学園最強のザ・ジェネシスだったなんて。行くよ、遠藤くん。今度は止める。そんなことがあるはずない。俺たちが追いつけないなんて。追いつけない。吹雪来た。出るな。よし、今度こそ俺が。やめろ。シュートは僕が決めるんだ。エターナルブリザード。余計なことしやがって。流星ブレード。あの戦いで吹雪の心は深く傷ついてしまった。勝てない。実力が違いすぎるよ。それじゃあ二人が揃えば完璧ってことだな。完璧？そうか。二人揃えばもっと強くなる。もっと強くなって完璧になる。確かに見たことないような顔してたな。それにイプシロンと戦った時も。なんで気づけなかったんだ。あの時俺が気づいてりゃこんなことにはならなかったんだ。もう戦えない。勝てる気がしないんだ。なんでそんなことになるんだよ。せっかくここまで戦ってきて、あんなに特訓して、ジェミニストームを倒して、イプシロンと互角に戦えるようになって、エイリア学園さえ倒せば、また前みたいに楽しくサッカーできる。あと一歩のところまで来てるのに、もっともっと特訓して強くなれば、絶対勝てる。絶対勝てるからさ。カズマル。すまない、遠藤。俺、お前みたいに強くないんだ。ずっと仲間だった風丸と栗松までも抜けてしまった。諦めない、マジンザハンド。絶対に諦めない、マジンザハンド。マジン。
できましたよ、遠藤さん。だから立ち向かいには本当に勇気づけられた。もっともっと強くなっていけるって。響さん。はい。わかりました。沖縄に炎のストライカーと呼ばれる人がいるそうよ。炎の、まさかあの炎のストライカーの技、ゴーエンジじゃないかって。そう、あの時みんなに大きな希望が湧いたよね。ああ、沖縄にきっとゴーエンジがいる。俺は信じてた。絶対会えるって。絶対、稲妻イレブンはレベル5とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。もう一つのエイリア学園との戦い、それはゴーエンジが俺たちと離れてからの空白の日々。今明らかになるゴーエンジの思い。次回稲妻イレブン地上最強のチームへファイヤ編。これが超次元サッカーだ。